まもなく4番線に列車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。4番線ご注意ください。幕張行きの到着とあります。本日幕張から先千葉までの間は運転を見合っております。台風15号の影響、千葉駅、11号の影響とおりまして、千葉から千葉までの間はまもなくお客様、幕張の方駅での検査券を理解としたお取り替えをお願いいたします。4番線の電車は幕張行きで、4番線幕張行きです。4番41しましょう。4番発車の際、駅より乗降終了いたします。駅より乗降終了いたします。お願いします。ご乗車でございました。津田沼です。幕張行きです。幕張行きまでの運転となります。まもなくの発車でお時間からご乗車ください。4番の電車は幕張行きで、4番線幕張行きの発車です。4番線幕張行き発車いたします。ドア閉まりますのでご注意ください。ご乗車ください。4番線お待たせしました。幕張行きの発車です。4番線ドア閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。では最後に46